はいどうもおはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ今回もデュエルリンクスラジオのお時間でございます。本日はですね、視聴者の方からリクエストをいただいたある企画なんですが、ある日聞かれたんですよ。リュウさん、いろんなデッキ使ってるけど一番好きなデッキ何なんですかって聞かれたんですね。どれなんだろうなと思って、今回の企画はこちら。約1200個デッキを作ってきた僕が愛するデッキトップ5、こちらをね発表していきたいと思います。あの動画が今多分デュエルリンクスだけで1200本くらいあると思うんですよ。まあ、全部がデッキ紹介ではないですが、まあ、実際1200個くらいデッキ作ってきてると思うんで、僕今まで4年間ぐらいですか、デュエルリンクスで実装されて。なのでこの多分誰よりもデッキをたくさん作ってきた僕が一番好きなデッキ、愛したデッキトップ5をね、こちら皆さんにちょっと発表していきたいなと思っております。癖が強すぎるランキングになってしまったんですが、ぜひ最後までご覧ください。それではいきましょう。第5位、ジャンクアタック。出ました、伝統芸能、伝統芸能来た。このデッキどういうギミックかっていうと、相手の力を利用してひたすら自爆特攻して勝つっていう感じよ。自分で、なんだろう、高打点並べて殴るとかじゃなくて、相手に強いモンスターを並べてもらって、で、クソザコモンスターでひたすら自爆特攻を繰り返して、特攻して、特攻して、で、特攻した時にジャンクアタックっていうカードがあって、これ相手のモンスターに装備しとくと、ジャンクアタックの効果で相手のライフにダメージが入るんですよ。っていう、なんかそのクソザコ、自爆特攻無限リクルートワンキルみたいなデッキですね。これ好きな理由なんですけど、まずそもそもですね、相手が困惑します。あれこれ一体何が起こってるんだってなるっていう、相手が結構ね分かるんですよね。相手困惑してるんだろうな今って思うんで、これがまず楽しいっていうことと、あと極端に成功率が低いっていうところね。これリクルートモンスターをデッキにたくさん入れないといけないんで、要はジャンクアタックとリクルートモンスターとバック除去のカード、このね3枚がいるんですよ。これめっちゃ大変なんですよね、コンボパーツ揃えるの。決まった時ね、結構その宝くじ当たった時みたいな感覚になるんで、結構楽しいです。ぜひ皆さんも1回使って、ランク戦でも10回に1回くらいは成功すると思うんで、やっていただければなと思うんですけども、相手になんか永遠に自爆していくだけでね、相手のライフがみるみる削れていくのね、結構面白いですよ。知らない人はね、ぜひ概要欄に動画貼っとくんで見てみてください。第4位、バインデッキ。皆さん、バインデッキってご存知ですか？バインデッキっていうカテゴリーはないんだけどね。リュウさんが作り出した造語なんですけれども、守備表示のモンスター置いといて、守備力めっちゃ高くして、相手が殴ってきたら守備力がめっちゃ高くてバインってなるっていう、そういうバインってカウンターして勝つっていう意味を込めてバインデッキって呼んでるんですけども、先日は結構簡単で相手に殴らせて、で自分のモンスターの守備力がめっちゃ高くなって、でカウンターでバインってなるっていうデッキなんですよ。でこれ好きな理由なんですけども、突然勝利できるんですよ。ほんと急に勝利できます。これめっちゃ楽しいんですよね。相手の力を利用して勝つっていう、なんかジャンクアタックと似たような感じのデッキのカウンター戦術、合気道みたいなデッキです。合気道、バキでいうところの渋川豪樹みたいなデッキですね。これ結構楽しいんですよ。高速インフレがまあちょっと進んじゃっていて、ほんとランク戦しか遊ぶ場所がなくなっているこのデュエルリンクス、現代のデュエルリンクスにおいてはもうこのデッキ日の目を見ることはないと思うんですよね、さすがに。なんでまあネタレキ選手権とか、ネタレキ選手権としても弱いので、もうこのデッキは日の目を見ることはないんじゃないかなと思うんですけど、エンジョイデッキルームをね、僕らがなんかその用意して使う以外にあんまり道ないかなと思うんだけども、割とねこれね、やってること外役なんで、エンジョイデッキルーム作ったとしても嫌われそう。三つ星広角生きてんの懐かしいわ、これめちゃくちゃ懐かしい。分断三積みとかね、スパイクシールド懐かしいな。これスパイクシールドっていうカードがあってね、これ相手が殴ってきたら殴ってきたらっていうか、殴ってこなくてもいいんだけど、自分の守備力を攻撃力分アップするよっていう劇的にやばい装備トラップなんですよ。これで相手を殴らせて、でなんかスーガとか
このサイファースカウターの、あの守備力を攻撃力分アップさせてバイーンってやって勝つっていう、そういうデッキですこれ。第3位ヘルテンペストデッキ破壊。ヘルテンペストデッキ破壊っていうデッキ皆さんご存知ですか？これね、いつだろうな、2017年だって。2017年の8月に作ったらいけんです、これ。もう何年前？ 3 年前ぐらい。このヘルテンペストデッキ破壊の戦術なんですけども、まず相手にモンスターを出させまして、で、そのモンスターリタリリースしてラバーゴをプレゼントしますと。で、ラバーゴで相手が殴ってきました。殴ってきたら、ヘルテンペストっていうカードを発動するんですよ。で、ヘルテンペストっていうカードがどういうカードかっていうと、3000ダメージを受けると発動できるっていう速攻魔法で、で、お互いの、デッキの中のモンスターを全部ぶっ飛ばすっていうカードなんですね。だからね、これ、今でも忘れられないんだけども、この動画見てほしいんだけど、ヘルテンペストデッキの、これの3戦目かなんかで、ヘルテンペスト発動したら、相手のデッキがフルモンで、フルモンスターだったんですよ。で、ヘルテンペストってデッキの中のモンスターを全部除外するんで、相手のデッキがヘルテンペストで一気に0枚になったんですよね。これがね、今でも覚えてるわ。うわーって言った記憶があるんだけども、これ衝撃的だったんで、今でもそのインパクトが忘れられなくて、あの衝撃的映像マジでアンビリーバボーから取材来るレベルなんじゃないと思ってるんだけど、まだ取材来てないけどね。第2位ダイスでタイラント。皆さん、ダイスでレベリングっていうスキルご存知ですか？これもう今や、誰一人使ってないんで、もしかしたら忘れてるからっていうスキルなんですけども、ダイス振るんですよ。ダイス振って、で、ダイスの出た目の、その、ダイスの目に自分のフィゼルダのモンスターをするよっていう。だから、要するに、上級モンスター、例えばタイラントドラゴンが入ってるけど、このタイラントドラゴンとかブルーアイズとかのレベルを、4以下にして通常召喚していくっていう、ポン出ししていくっていう、そういうデッキです。で、ダイスレベリングが、ライフポイント2000減ないと使えないんで、銀幕のミラーウォールとかを、使って、ライフポイントを、調整していくっていうデッキですね。で、これが好きな理由なんですけど、初めてデュエルリンクスの、動画を投稿していく中で、ちょっとだけバズったんですよ、この動画。ちょっとだけバズって、まあ、バズってっつったってそんな中めっちゃね、なんか何百万再生とか言ってるわけじゃないけど、デュエルリンクスでバズらせるの結構難しいんですよ。なんでかっていうと、このゲームやってる人口が結構少ないので、そんなにたくさんの人が自分のチャンネルを見てもらえるわけじゃないんだけども、このデッキ結構ね、再生してくれて、皆さんがね気に入ってくれて、なんで自分のチャンネルを知ってもらえるきっかけになった動画なんですよね。だから結構今でも、その、なんだろうな、結構再生回数伸びてるっていう感覚が、覚えてて、やっぱどんなクリエイターでもね、自分のチャンネルを視聴者の皆さんに知ってもらうきっかけの動画ってあると思うんですよ。僕の場合は、このダイスでタイラントの動画ですね。これが一番なんか、感触を得たっていうか、そういう動画になってます。しかもなんかデッキが、ザ・デュエルリンクスっていう感じのデッキで、やっぱデュエルリンクスってスキルがあるからさ、OCG ではありえないコンボが、成立するわけじゃないですか。これだって OCG で使ったら絶対事故るじゃないですか、こんなの。事故るんですけど、普通だったら、ダイスレベリングっていうスキルがあるからいけるんですよ。タイラントドラゴン、ポン出しできますからね。タイラントドラゴンがかっこいい、そもそも。当時はね、このね、打点2900の2連打っていう、タイラントの効果めっちゃ強かったし、あとね、トラップカード効かないんで、道連れとか、あれ効かないんですよ。道連れとか、あと、ダブルマジック、アームバインド、違うわ、マジックアームシールドだ。マジックアームシールドとか道連れが、当時環境に結構多くて、そのトラップカード効かないっていうのが強かったんですよね、タイラントドラゴンが。で、唯一タイラントドラゴンがきつかったのが、伏せカードで銀幕のミラーウォールを発動されると、タイラント普通に処されるんですよ。銀幕とかで打点は下がるんで、タイラントくん。なのでスタンピングクラッシュっていうね、ドラゴン族がいると、相手の魔法トラップを破壊して500バーンするっていう、このスタンピングクラッシュっていう最強の魔法カードを入れてるっていう、そういうデッキです。いや、この頃が一番もしかしたら楽しかったかもしれないな、遊戯王。もう今やインフレが進みすぎて、もうなんか効果わけわからんみたいな効果してるカードいっぱい飛んでくるんでね、このくらいの頃が一番楽しかったみたいなところはあります。第1位
さあ第1位はね、運を味方にデッキ、超チートタクティクス、さあ俺を攻撃してくれっていうデッキですね。これ懐かしいな。これがやっぱり僕は一番好きですね。なんだかんだカップオブエースがまだリミットに入っていない、カップオブエースを3枚積みできた頃のデッキとなっております。あのこれあのギミックっていうかデッキのレシピは当時の動画から拝借して映してるんですけども、これね先日は、まあ、この間も動画出してるんでなんか分かってる人もいるかもしれないけど、ライフポイントが999以下になるとコインが全部表が出るよっていう、運を味方にっていうスキルがあるんですね。でそれでひたすらコインで表出してチート行為していくっていう、そういうデッキです。理由はね、なんかこのデッキの好きな理由は、遊戯をしてるっていうよりもこのデッキねギャンブルしてる感覚に近いんですね。あの遊戯をしてるっていうか、なんかその競馬してるとか、なんかパチンコしてるとか、そういう感覚に近い。どっちかっていうと遊戯をしてる感覚がない。あんまりギャンブルといってもスキルが発動するとマジで表しか出ないんで、確率変動状態に突入するんですよ。マジでずっと当たり続けるっていうかなりやばいスキルなんで、これがね楽しいんだよね。でスキルを発動するためのライフ調整は結構難しくてですね、要は999以下にライフポイントをしないといけないんで、それのために銀幕が入ってたりとか、ま、あのライフポイント調整でね入ってたりとかします。無敵モードに入ってる感覚に近いかな。だから999以下にライフポイントがなった場合は、なんかあのマリオでさ、あのスター取った状態みたいな感覚に近い。どっちかっていうと最近になってね、あの逆に運ゲー大会なんかも開催していて、あの僕あの幹部会でね、あのメンバーシップで、でこのデッキの楽しさはやっぱりね令和になっても健在です。はい、令和でもおもろいこのデッキは。いや本当にいいデッキだわ。運を味方にというスキルを作ってくれて本当にありがとう、コナミさん。はい、というわけでいかがでしたでしょうか。思い返してみるとね、僕が好きだったデッキって癖強すぎるなって思いました。癖しかない。強いデッキとかもね、まあ、正直ランク戦があるから作るんですけど、まあ、ぶっちゃけそこまでモチベーション持って作っているわけじゃなくて、やっぱ一癖あるデッキ作るのがやっぱ楽しいんですよね。なんで、まあ、今後もね変態デッキを作り続けていくと思いますが、ぜひ楽しんで動画見ていただけると嬉しいです。このデッキ全部見たことあるよっていうあのコアなユーザーがいましたら、あの抱きしめるんで、抱きしめたいので、あの連絡ください。というわけで次の動画でお会いしましょう。じゃあな。